はい、というわけでですね、私は今日はね、1月20何日だ3日か、ただいまの時刻がね、見えるかな、6時9分ですね。私はまたね、今度早朝から何をねやってるんでしょうか。アッパーに止まりました。はい、ただそれだけです。こっちでいいんだっけ、こっちでいいんだっけな。来ましたね、これ。でもね、この最終日、帰る日に雨が降るってね、もうどうでもいいですからね、あとはね。はっきり言ってもうね、雨が降ろうがね、槍が降ろうが、雪が降ろうが、どうでもいいわけですよ、もう。こうなってしまっては。あ、やべえ、どっちだこれ。どっちですかね。どっちから来たっけな。お、八坂神社だ。後で行ってみよう。どっちから来たっけな。迷うわ。まあいいや、こっち行こう。とりあえずこっち行ってみよう。いや、こんなとこ通った？あれ？いや、俺こっちだと思うな。このね、撮影をしてるとね、これね、 Google、 あ、なんかここ通った気がするからこっちだと思う。 Google ね、この Google マップが使えなくなるからね、それがちょっと難点ですよね。それ、あ、そう、ラッフルズなんとか、これ通った、ここ通った気がするから、こっちじゃねえかな。あー、寒い。あー、靴がでも濡れちゃうわ。あれ通った？こんなところ通ったっけ。あら、ちょっと微妙だぞ、微妙だなこれ。こんな玉金精肉店なんか通ったっけな。あ、いいや、とりあえず進もう。ああ、通った、これ覚えてる、この謎のディスプレイのお家。何これと思ったんですよね。足が冷たくなってきたな。あ、そう、あれが除霊場だから、合ってるな。我ながらすごいな、我ながらね、あそこの二股道路で、いや迷ったんですよ。なんかこっち左っぽかったんだけどね、いや右だってね。やっぱりこの直感に従った結果は良かったな。 Don't think but feel ですね、やっぱね。
ほんとグラフとかね、パワーポイントばっか作っててもしょうがねえんだって話ですよね。まあ、それよりお前それよりお前パソコンの1個でも売りに行けって話ですよ。また二重橋のね、文句になってしまいましたが、ああここまで来たらもうね勝ったも同然ですね。ここまで来たらねもう勝利ですよ。いや結構雨降ってるのでもこっちやな、こっちこっち橋本種苗園、あ結構でかい、あ結構でかいし綺麗な植木屋さん、ガーデニングのねやる人にはたまんないような、えこんなのあったんだ。あこれが除霊場ですね、おとといの除霊場とか言っちゃった、また除霊しておこう。ほんとな、天下りが事故で死んだとかそういう連絡がねいつ来るかと思う、首を長くして待ってるんですけどね、なかなか来ないね。あのションベン与太郎がね、尿結石でションベンが出なくなって死んじゃいましたとかね、そういうねグッドニュースを待ってるんだけどね、なかなか来ないんだよな。それが波平に毛が生えましたとかね、今じゃふさふさですなんてそれはそれで面白いですけどね。あやってんのか、あやってっか、やってっか、あやってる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 、なんとね100人並ぶらしいですよ、一番混む時間は。えやってねえの、あやってたやってた、えやってるやってる、あやってるやってる、あもう人がいるし、ということでここにねここが目的でした。